何を飲む？私はマンハッタンを。キネマの主役にようこそ。本日ご紹介しますキネマの主役はアバウトシュミットとマンハッタン。定年退職後の暮らしに馴染めず退屈な日々を、大して愛も残していない妻と過ごしていかなければならないのかと憂鬱になっていた矢先に妻が急死してしまう。一人残された男がつまらない男と一緒になることを決めた娘の結婚を何とか阻止するために二人が暮らしている町へと向かうシニカルコメディーロードムービーです。監督であるアレクサンダー・ペインの紡ぐストーリーとジャック・ニコルソンの演技が高く評価されているこの作品の終盤において、ジャック・ニコルソンが演じるウォーレン・シュミットが男の実家に到着した時にその母親から振る舞われたカクテルマンハッタンを今日はご紹介いたします。ウイスキーベースのスタンダードカクテルの中でも最も有名なものの一つに数えられるこのマンハッタン。マティーニはカクテルの王様と呼ばれていますけども、このマンハッタンはカクテルの女王と呼ばれています。その誕生には諸説あって、アメリカの第19代大統領ヘイズの支援パーティーが開かれたニューヨークのマンハッタンクラブで提供されたというのが有力な説とされていますけども、イギリス首相チャーチルの母親が考案したという説もあるんです。一般的にはライウイスキーとスイートベルモット、そしてアンゴスチュラビターズをミキシンググラスに入れてステアし、チェリーを飾るというのがオーソドックスのレシピなんですけども、ブンダーではバーボンウイスキーとカナディアンウイスキーを合わせ、そこにスイートベルモットというレシピでお作りしています。ライウイスキーをベースにするとライトな口当たりに仕上がりますけども、バーボンウイスキーをベースにしているのでどっしりとしたボディのマンハッタンを楽しんでいただけます。マンハッタンに沈む夕日をイメージした色合いになってるんですけども、いろいろバリエーションがあるんです。スイートベルモットをドライベルモットに変えて、チェリーをオリーブに変えるとドライマンハッタンになります。そしてこのチェリーをパセリの葉っぱに変えるとセントラルパーク、ベースをスコッチウイスキーに変えるとロブロイ、そしてそれがブランデーだとキャロル、さらにラムになるとリトルプリンセスというカクテルになるんですね。ウォーレンが娘の婚約者の家に到着して、その母親であるロバータに歓迎され、飲み物を勧められます。お構いなくとも断るんですけども、じゃあ私はマンハッタン飲むわと言ってキッチンの方に消えていき、マンハッタン2つ持って戻ってきてソファーに座り、息子の素晴らしさを語りながらマンハッタンを飲んでるんですね。家に来た客人にマティーニを作る場面というのは結構見るんですけども、マンハッタンを作る映画というのはね、あんまり見たことがありません。なんとかこの結婚を中止させたい、ウォーレンなんですけども、終始ロバータの勢いに押されまくりでタジタジなんですね。でなぜか同居している元夫の愚痴をとうとうと語りながら、それこそ女王のようにソファーに鎮座しているキャシー・ベイツにマンハッタンはよく似合っています。このマンハッタンというカクテルを有名にしたのはアバウト・シュミットというよりはマリリン・モンローのお熱いのがお好きだと思います。この映画も、そのうちご紹介いたしますね。今はこう都会からかけ離れたこんな街で暮らしてるけども、私も若い頃は美人でたくさんの男たちと恋をして都会のネオンの下輝いていたのよ、なんていう、こうバックボーンも連想させちゃうようなアイテムとしてこのマンハッタンが登場してるんじゃないかなって、こう連想させてくれるいい場面だったように思います。映画にはたくさんのお酒が登場します。それらのキネマの主役とともに素敵な映画ライフを。